Welcome to Superstar Channel. 寒い寒い。あれ、おきみやげ、おきみやげ、の入れ替えと陰性証明のアップロードして新しいフライトの番号を入れて、フライト番号はあれ入れて出てる、いや着陸の方のフライト番号じゃなかったかな、まあ、じゃあもらってると、うん、とりあえず荷物だね今ね、この、出国するのの陰性証明アプリを、あ、アプリを取ってる、アプリじゃないか、ウェブ入力があるんだけど、この今ねみんながこうやるから今サーバーが落ちてて、これを入力できないと陰性証明ができないから、証明書はあってもオンライン登録しないと出国できないって言われて、なのに今やりすぎ、みんなでやってるからサーバーダウンと、でこちら側の人たちはみんなアクセスできなくて今困ってる人たちで、これがだから9時までに入力できないと出国できないというような悪魔の2連チャン2連チャンやべっすよねブブーブブーって言って、これはもうしょう何ともできないですね。4です。あ、そのファイルを、ファイルごと渡してくる。乗れますかね、これ、まあ、乗るまで分かんないね、何やるか本当に。今のところパーセントでいけば9割ぐらい、9割、9割乗れるといいね。バカでけえですよ、僕の荷物だけ。あ、15%ある。持ってくだね、ちゃんと持ってくから心配しなくても。これ2つで10キロじゃなきゃいけないよね。いやなってました。え、10.7 でした。ギリギリギリ測ってなかった、今測んないから大丈夫でしょって言ってた。20時20分、ギリギリだよね。ねえ皆さん、すげえいっぱいいる。30分ぐらいですかね、うちらも。あ、そうですね、あの辺から30分とかはもうだからね、まあ、まあ少し遅れますね。でもまあ飛ぶのは50分、1時間後ですもんね。まあまあまあ何よね。で入国っていうか、あのゲートで引っかかるんだべ、ね、っつって、あんたいろんなもん持ちすぎですよっつって。あ、そうですよね。で23人、何を控えるって、あなたの電話番号を控えていいですかって。いや、まあ、LINE の交換する。あ、 LINE の交換 ID、 マジかよ、 ID よ。ここで僕4日後帰ってくるからっつって、待ってて待っててっつって日本で待ってて、なんだこのおっさんって。お隣同士ではならないようみたいになってますか。バランバランで全然、なんか近くにしてればいいですか。近くにしてればあのゆとりある感じでバラバラにしてもらえば。今全部見開いてるので、皆さんこの辺がいい。バガママか。はい、皆さん、はい。でも大体横とかいなければさ、もうジグザグジグザグしてもらってもらえば。そんなにいっぱいになるほど。いる？半分ぐらい埋まってるんですか。
殴り合いで。はい、向こうでやります。はい。ドーハーってどこ？すごい広い空港。そうなんだ。毎回イギリス行くときにトランジットしたけど。うん。うん、すごい。俺はどこにいるだって。そうそうそう、めっちゃ広かった。ここの倍ぐらいある。3倍ぐらいあるかな。マジで？あるけどあるけど。たどり着かない。あ、それこそあれだね、自転車とかがいいね。 あれね。どうだい、出れそうだい。やっとだね、やっとだね。綺麗だ、みんな綺麗じゃない。これタッキーだよ。誰だ誰だ、これが多分これ55分で。あ、俺。はい、どこ、OK、62番ゲート。はい、出ていいと。ちょっとそうだ、大事な酒、タバコ買ってかないとさ。だって向こうで酒全然高くて買えないでしょ。やっぱそうだよかな。でもビール1本600円っつったかな、500円。売ってないじゃん、やってないじゃん。向こう行けって書いてあるんだよ。えあっちなんてこった。まあいっか、禁酒しよう。ダイエット、ダイエット3日間だけ。あれどうしたんだっけ。え、ダイエット、ダイエット。一人でダイエットだったらみんなやってるの。みんなやらない、この積み重ねなんだよ。かなぁだといいけど。あれどこ行くんだ。あれ62じゃないの、ここじゃないの。どこ行くんだ、飛行機乗るだ。歩くのも疲れた。え？歩く重い。行きますよ。下に参ります。出てる。よし。今回俺だ。多分2階なんですね。乗れるかな。乗れるかな。もう大丈夫じゃないですか。はい、さすがに。隣がさっきの暴れた外人じゃなきゃいけない。どうする？みたいな。危機故障で飛びません。もう登場手続き。あ、どうぞどうぞ。何にもやってない。パスポートと旅券じゃね。飛行機でかいね。やっぱ国際線は。俺ビジネスクラスだから前の方か。よかったね。やっぱそうだね。21D。 21? え？ 21 だよ。 22? 22で。 何番？ 4 19で。 19で。 縦に1列取ってくれた。縦に1列取っちゃダメだね。 22? あ、じゃあ後ろじゃん。じゃあ倒していいね。だから1個ずつ横にずれれば。そうそう、ジグハグで。ビジネスクラスだから左か。え、お客様、お客様ファーストクラスがないんだ。ドーン4エコノミークラス。はい、あー、エコノミーかー。いいじゃんよ、ホテルいいとこなんでしょ。あ、ホテルはいいとこだよ、ね、また一人一部屋。一人一部屋。お、え、違うでしょ。あ、そっちは二人で一部屋ですけど。え、僕らは一人一部屋になっちゃった。あ、そうか。そう、宮沢さんは何か一人か。そうっすね、トニーは。そう、ドライバーは一人スイートスイート。そう、お、ワイン飲み放題。はい、飲み放題。あ、そう、体験しております。はい、この人からこちら。はい、あれ、ここじゃないの。え、ここだ。ここじゃないの。これビジネスじゃないの。全然違う。ここ Is that for your seat? Alright, thank you. どこ
21がここ。ここだ、ここだ。さあ、ついに登場しましょう。いないですよ。いないにいますよ。いや、めっちゃ空いてるね。ああ、空いてる。いないんじゃない？いないね。じゃあ、とりあえず飛行機に乗ってトニーの元へ行ってきます。行くぜ。はい、行くぜ。お前10時間の旅へ。はい、何事もないことへ。はい、行ってきます。乗り継ぎのドーファー、カタール、ドーファー到着しました。まあ、上行ってトイレ行って、まあ2時間以上あるからね。ね、ちょっとドーハ空港旅するだ。多分相当広いよ。ダイエット、ダイエット。いや、俺いいや。おい。おい。一周行ってきて。一周？暑さ感じない、ね。超ひれんだよ、やっぱ。やば。やばいっしょ。やば。その下がなんか通路になってて、お広い。これが出発の方。これが？そうそうそう。何あれ？何あれ？何そんなハイテクなの？ちょっと待って、ちょっと待って。だって横がすごい。しかもクリスタルっぽいような。建物の中に乗り物が走ってるぞ。こっちはあってるね。すげえ、なんだろうこれ。ワイヤーで動いてるわ。ケーブルの、ケーブル電車。え、このまま乗ってくとどこまで行くんだろう。まだあるんだ、あっち。Dって書いてあるんだけど、マジか。どうします？行ってみます。行ってみましょう。終点まで行くな。貸し切り電車。おっさんたち、トーハー空港でテンション上げ上げる。あれ？戻っちゃったよ。戻っちゃったよ。これまたあいついるんじゃない？ハハハハ。そんな。走んな、走んな。YouTuber 的としてはちょっと書いてあることよくわからないんですけど、まあ21のホイールを履いてるということで。何これ。